吉田さん、どうも。ウォーレン・バフェットの名言でしょ。ギャンブルのやつね、聞いたことありますよ。だからやっぱり、どんなところにもルールがある以上、からくりがあるっていうことだっていうふうに私は解釈してるんですよ。で、その、ギャンブルっていうのはね、誰かが勝つように作られてるんですよね。で、誰かが勝つように作られてるってことは、そのギャンブル場を会長している人、つまりディーラーに分があるようになってるんですよ。そうじゃなかったら、潰れちゃいますからね。ですんで、その仕組みをよく理解して、その仕組みを攻略していくってことで勝てるのかなってところですよね。まあ、ですんで、ディーラーがいてお客さんが何人かいると。で、落ち目って言って、負けてる人が一人の早く見つけないといけないんですよね。一人ないし二人。で、落ち目の人の逆を行くとずっと勝っていけるみたいな攻略方法も古来日本からあるみたいです。あとね、つらばりって言って、ずっと同じ方向にかけていくとかね。で、つらばりしている人の逆目を行くとかっていうのがあったりするわけなんですよ。で、落ち目の人が強く行った時っていうのは種線を引いて、落ち目の人が弱く行った時はみんなでごそっと行くみたいなことがあるみたいですね。いってらっしゃい。